うまいどうもこんにちは、ツナです。今回は都心から車で1時間ほどの場所にある川辺にデイキャンプにやってきました。使うテントはバンドックのソロベース EX。 今回初めて使ったのですが、順番さえしっかり覚えていれば簡単に立てることができました。そして今回の動画ではキャンプで簡単に作れる料理を紹介していこうと思います。はい、あとライムで完成。えい。よし。
うん、どう？うまい。あ、うまい。はい、ということで今回料理の動画を撮ってきたんですけれども、全て簡単な料理なので、ぜひ皆さんもキャンプの時に参考にしてみてください。また大好きなジントニックも、今回フレーバージンで作ってきたんですけれども、今後も動画で紹介していこうと思ってますので見てください。ということで今回以上になります。もしこの動画を見てよかったらいいねボタン、チャンネル登録をお願いいたします。ではまた、バイバイ。